クリスマス寒波による名古屋や大阪への積雪の影響はあるのかどうかをですね、予報センターの森田さんに解説していただきたいと思います。森田さん、よろしくお願いします。はい、お願いします。まずは明日の天気図から見ていきましょう。はい、冬型気圧配置が強い時には、はい、太平洋側でも雪が降りやすくなる場合があるんですね。はい、明日の朝9時の天気図、低気圧があって高気圧があって等圧線が非常に混み合ってます。うん、このような時に太平洋側の方に、雪が、日本海側の雪が漏れ出してくるという可能性があるんですね。はい、上空の寒気を見ていきますと、上空、1500メートル付近、雨か雪か、あの判定をする時によく使いますけども、対象となる名古屋とか大阪、この辺りはもうマイナス9度以下ですから、ここの辺りでもし何か降るとすれば当然やっぱり雪になるということなんですね。でどのぐらいの雪になるか、まず天気を確認してみたいと思うんですけども、27日日曜日の24時月曜日ですと0時ということになるんですが、日本海側は全部雪なんですが、太平洋側のところでも雪になってて、名古屋大阪の辺りも雪の可能性が高いんですね。であと問題は積もるかどうかということなんですが、72時間の積雪の量で見ていきますと、この辺りやっぱり白くなってますので、どうもこの、積雪の可能性が高い。今回の場合は名古屋の方でちょっと市内でも積雪する可能性が高い。大阪の辺りは市内はうっすらする可能性はあるんですけども、積雪としてはそんなに多くはないんだということで、今回は特にこう名古屋の辺りですね、濃尾平野、ちょっと注意していただきたいと思います。交通へのですね、影響なども出ていきそうですので、最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。ぜひご活用ください。